皆さんこんにちは。この動画では N ゲージを分解して、組み立てます。ウプ主からお願いです。N ゲージの分解、組み立ては、自己責任で行ってください。ウプ主は、いかなる事態にも責任取れません。室内等の組み込みや、動力車のメンテナンスなどの参考になれば、幸いです。それでは行きます。今回の生贄、元井、分解対象は、KATOのユーロスターです。外国型で連接、独特なカプラーなど、日本型とはかなり構造が違います。必要な工具は、プラスドライバーと、小さなマイナスドライバーです。まずは R1、機関車 G で、片側ボギー、片側連接の2等車です。連接台車を取ります。ダンパーパーツを広げ、ホロの爪を解除して下に、引っ張ります。最初は硬いので、慣らしていってください。台車が取れたらホロと伸縮カプラーも、取れます。カプラーの表裏に注意。次は機関車側のホロを、撤去。爪を入れれば取れます。強度があまりないので要注意。ホロと台車が取れたら、いよいよ車体の分解です。ここで小さいマイナスドライバーの出番。屋根と車体の隙間にドライバーを差し込んで屋根を外します。この隙間に入るサイズのドライバーを使ってください。屋根が外れました。機関車側の貫通路まで屋根一体なので先にホロを外しておいた方が安全です。次は連接側の黒いパーツの撤去。下から作業した方が、ウプ主的には作業しやすかったですが、パーツが飛ぶので要注意。天井の穴からボディと、床下を固定する爪が見えます。これをマイナスドライバーでこじります。窓ガラスが近いので、傷をつけないように気をつけてください。他の客車も基本的にこの作業があります。なんだか、KATOの古い車両を思い出す作業ですね。爪が外れました。これでボディと床下の分離が完了です。二等車の黄色い床下パーツが現れました。座席の色差しとかできそうですね。次はシートパーツを外します。ボギー台車のビスでと文字目されているので、ここでプラスドライバーを使い、台車を外します。あとは台車上の爪を外します。動画では工具を使っていますが、手で作業可能です。台車部の上の爪が外れたら、カプラーも取れます。シートパーツはスライドさせることで、反対側の固定部から抜き取れます。黄色いボディー裾パーツと、床下パーツは、爪が刺さっているだけです。機関車側の爪がかなり硬いので、不要不急の分解は避ける方がいいです。以上が R1 の分解でした。次は組み立てです。基本的に分解の逆なので、解説は最小限で。ボギー用の伸縮カプラーは、後からはめ込み可能です。
窓ガラスは、天地に気をつけてください。床下詰め固定部がある方が、下です。車体をはめたとき、隙間が空くことがあります。固定詰めの前後方向に、遊びがほとんどないためで、車体と床下を、少しスライドさせてみてください。連接部の組み立ては、まずカプラー、次にホロ。台車は側面の穴に、ホロの突起を合わせます。新皿の固定は、側面が固定できた後で、構いません。これで完成です。少し手こずりました。2両目は R2 です。両端が連接になっている車両で、フル編成の編成内では多数派です。ボギー台車がないので構造が異なります。連接台車の外し方は、R1 と一緒。両端が連接なので、屋根はどちらから外しても大丈夫です。黒い車端部パーツは2つあります。台車がない側は、中央から外すこともできます。天井の穴から爪を外します。シートパーツは、車端の皿ネジで固定されています。固定爪はありませんので、皿ネジを外せばスライドさせるだけ。この車両は床下が簡単に取れます。次は組み立てです。こちらも解説は最小限でいきます。向きを間違えないよう、もう一両の R2 を出しておきます。ドア側が連接台車側です。屋根に注目。ドアの上に来る方には、雨どいがあります。こちらをドアに合わせてください。車端の黒いパーツは、屋根とどちらが先でも構いません。
これで完成です。次はいよいよ機関車の分解です。都合によりモーターなし車を分解します。まずは顔を取ります。スカートの両サイドをつまんで少し下向きに引っ張ると顔が外れます。R1 と同じくホロを外しておきます。屋根は外しませんので、分解に直接意味はありませんが、破損を防ぐために外します。いよいよ車体を外します。後ろから力を入れて、ボディを外します。基板が車体側に残ってしまいます。モーター付きの場合は、ダイキャスト側についてくるはずです。テールライトのレンズが飛ぶので、要注意。ボディの裏側はこんな感じ。ヘッドライトの LED は、車体中央にあるので、ヘッドライトプリズムがかなり長いです。運転室側面窓ガラスで、固定されています。では床下の分解に入ります。まずは基板の撤去。続けて黄色い側面パーツを、外します。少しスライドさせると外しやすいです。ここからは機関車の分解と一緒です。黒い終電板カバーを、外します。続いて台車の爪を、外します。あまり強度のない部分なので、強い力を、かけないようにします。今回は、後ろ側だけ外します。終電板を曲げないように、気をつけます。床下カバーの爪は、4箇所。伸縮カプラーも外れます。隙間から引き抜きます。本来なら、台車は2つとも取れているので、床下はスムーズに取れます。続いて組み立てです。例によって、解説は最小限です。モーターなし車は、基板をつける必要は、ありません。後で外すことになります。
基板を車体の裏にセット。テールライト用の LED を、囲いの中に入れます。カプラーが落ちることがありますが、焦らず後ではめましょう。顔は上を引っ掛けた後に、パチンとはめます。これで完成です。ちなみに、今回分解しなかった R9 は、R1 と2の応用でできます。ご視聴ありがとうございました。